してアイドルになりたいと思ったのかとか、その時感じたこととか、この機会にもう一度振り返ってみるのもいいんじゃないかなと思って。メイコの言う通りだな。私はたくさんの人に希望を届けたいって思ってる。今まで私たちを応援してくれたお客さんのためにも、これから出会うたくさんの人のためにも、自分がどうしてアイドルになりたかったのか、これからどんなアイドルになりたいのか、ちゃんと考えよう。私がアイドルになった理由は、そしてそのとびきりの笑顔でお姫様はたくさんの人に愛と勇気を届けたのでした。ちょっとちっちゃい子向けだったけど面白い本だったな。お姫様が明るくていろんな問題を解決してって、明日貸してくれた先生にお礼言わなくちゃ。どうしたの？あ、ありがとう。ありがとう、お母さん。そうなんだ。じゃあ、行きたいな。うん、ありがとう。また。お母さんに悲しそうな顔させちゃったな。おばあちゃんに筆箱もらえたのも嬉しいし、ゆでたまちゃんのショーも楽しみなのに、なんで普通の子みたいに笑えないのかな。あ、そしてそのとびきりの笑顔でお姫様はたくさんの人に愛と勇気を届けたのでした。笑顔の練習してみようかな。うん、可愛くて楽しかった。でも人がいっぱいでちょっと疲れたかも。手をつないでた方がいいかも。お母さん、で、え、ごめんなさい。どうしよう、お母さんたちとはぐれちゃった。お母さんたちが行こうって言ってたとこも行ってみたけど、人がいっぱいで全然見つからなかったし。あ、どうしよう。このままずっと会えなかったら、ここで一人ぼっちになったら。
すごく可愛い服を着てる。なんだか、お姫様みたい。あ、私。どうして？